はい、皆さんこんにちは。スイッチストレッチのお時間です。本日もスイッチストレッチを見逃した方への配信をしていこうと思います。今日のテーマがこちら、運動不足が原因腰痛対策ということでストレッチをやっていこうと思うんですけど、腰に不安がある方、またここ数日暑い日が続いて家にこもりがちで運動不足なんて方は必見ですよ。今回は運動不足から来る腰痛を対策を、まあこの動画を見ながらやっていただければと思います。はい、では肩幅に足を開いてもらって、つま先をまっすぐ前に向けてもらいます。その次に手は腰に当てていただいて、上半身だけを倒していきます。この時にお尻を上に少しクッと上げれるようになると伸びてくると思います。ではこの姿勢のまま30秒伸ばしていきましょう。ではいきます。谷川さん、どうですか、伸び感は。めちゃめちゃ伸びました。太ももの裏に伸び感を感じていただければ大丈夫です。そのまま続けてください。はい、では皆さんにこれを3回やっていただきたいんですけど、ストレッチは続けることが大事なので、何よりも継続が命になります。柔らかいことが自分の自信になってくると思います。それでは皆さん、ストレッチは続けてお願いします。スイッチストレッチ、今行けてはこちら、名古屋駅前店はこちら、栄店はこちら、皆さんお待ちしてます。